どうも、ありがとうございます。今回は皆さんに2つ伝えたいことがあって、まず1つが、皆さん今まで自分が頑張ってきたことを思い出してください。その100倍皆さんは頑張ってきたんです。人はですね、結構ネガティブなシーンとか、頑張れてなかったところとかを思い出しがちです。特に緊張してる時はね。でも実際はそんなことない。めちゃくちゃ悩みながらでも前に一歩ずつ踏み出してきた。その努力は事実なので、それはぜひ忘れないでください。そしてもう一つは、皆さんが想像している2億倍皆さんはかっこいいです。努力している姿、そこには涙とかね、悩んだ時もあったでしょう。でもそれを抱えながら今日を迎えたんです。それはめちゃくちゃかっこいいことなので、ぜひそれは忘れないでください。一人でも多くの方が力を発揮できることを心から願っております。試験、頑張って！受験生の皆さん、こんにちは。スターディーの河野玄斗です。いよいよ迫る共通テスト。皆さん緊張してることかと思います。実はですね、今年は僕も緊張してまして、河野玄斗の赤門道場という企画で、実際にね、直接僕が生徒を受け持ち、受験に向き合う受験生たちの凄まじい努力を目の当たりにしてきました。僕自身去年は公認会計試験を受けて、受験生たちのね、プレッシャーを直接的に体験しましたし、受験生の皆さんがどのような覚悟を持って戦いあがいているのかっていうのを今、肌で実感しています。それぞれの受験があると思いますが、悔いの残らぬよう自信を持って全力で戦ってください。僕の教え子たちは手強いですよ。受験生の皆さん、今まで勉強お疲れ様でした。僕から具体的なアドバイスを3点ほどさせていただきます。一つ目は、受験当日は多分焦るということです。ただ焦るとあらかじめ分かっていれば、受験当日の焦りは幾分軽減されるかと思います。二つ目は、受験前日は必ず持ち物チェックしましょうということです。受験票とか筆記用具とか時計とかカバンの中にいるとか必ず確認しましょう。冷え性で手がかじかむ方は手袋とかカイロも忘れずに。三つ目は、最後まで諦めないということです。問題が難しいと途中で投げ出したくなってしまう気持ちもわかるんですが、難しいと思っているのは自分だけじゃないかもしれないので、最後の1分1秒まで集中力を切らさず解き切れば、合格ボーダーラインを 1,2 点ぐらい上回って、もしかしたら受かるかもしれないので、絶対に最後まで諦めないようにしましょう。皆さんの分を祈ってます。受験生のみんな、頑張ってね。プレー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 、ここで一句。受験生、なんやかんや耐えてくれ。みんなも合格ゲットじゃぞ。はい、どうも、積分サークルのキム・ヒョジュンです。受験生の皆さん、もうすぐ本番が近づいてきて不安だと思いますが、その不安、もう誰でもいいので誰かに打ち明けてみてはどうでしょうか。周りの人たちもね、意外とあなたのことを応援したり、逆にもしかしたら全然興味なかったりするかもしれませんが、お話がハッピーを生むと僕は思っています。受験生の皆さん、こんにちは。自分からテクニカルなアドバイスはできないですけど、一つ言うとしたら、余計な情報は入れない方がいいと思います。入試当日の朝、駅でデジタルサイネージに表示された星座占いが最下位で、はぁと思ったのを覚えています。占いとか信じるタイプじゃないですけど、引きずりましたから、そういう余計な情報は入れないのがおすすめです。皆さん、同じ目標を持つ人と比較されることが多いと思うので、気づいてないかもしれないですが、超勉強してきたと思うので、安心して実力を発揮してきてください。応援しています。学びをエンタメに。どうも、パサロンのセンスボルト、姿勢が高いと、アラティです。受験生の皆さん、あの時、思い描いた夢の途中に、今も卒業式始まった、何度も何度も諦めかけた夢の途中、なんでやねこれ。いくつもの夢の駆け足ね、日々を超えて、いや、好きですよ。だけど別に歌のお兄さん、教育系 YouTuber でした。何やこれ。だからもう迷わずに進めばいい、栄光の架け橋へと。受験生の皆さん、一緒に最後までゲット。皆さんこんにちは、チーム武田塾チャンネルです。共通テスト前日ということで、今皆さんどんな気持ちでしょうか。武田塾らしくエールを送りますね。自学自習の連続が今回の受験勉強だと思います。いろんな辛いこと苦しいことがあったことでしょう。でもその度自分と向き合って、辛いけど我慢して、それを乗り越えてこの共通テスト前日までやってきました。共通テスト前日にやってほしいことは一つ、勉強机の上に今までやった参考書や問題集テキストをドーンと積んでみてください。想像以上に今まで1年こんなにたくさんのことやってきたんだっていうね、強い自信が手に入ると思います。そう、みんなは頑張ってきた、あとはその結果を出すだけ。今までの自分の努力を信じて、最後まで諦めずに頑張ってください。武田塾一同応援しています。
受験生のみんな全力で戦ってこい。こんにちは、厚英語の厚です。皆さん受験を控えていていろいろと緊張していたり不安だったりすると思うんですけれども、当たり前のことが当たり前にできるように当日はリラックスをして頑張っていってください。応援しています。皆さんこんにちは、ユジーと申します。知ってる方がねどれぐらいかわかんないんですけども、私は今、アルゼンチンからロンドンに来まして、このハリーポッターとともに撮ってるんですけども、本当にね世界の果てからになってしまうんですけども、受験生の皆さん応援しております。頑張ってください。 You can do it. You can do it. So be fearless. Just do what you can. Just show what you know. Everything you've learnedIt's time to show off, right? Just show the world you can do it. So you've prepared, you're ready. What are you waiting for? You can do it. Just do it. Just do it. Right? Make your dreams come true. Just do it. You can do it. You can do it. 2024年の1月3日になります。ここはエジプト超南部、スーダンとの国境にあるアブシンベル神殿です。これ動画見ただけだと大きさわかんないと思うんですけど、まあめちゃめちゃでかいんですよ。ただこれ実はもともとは、ここですね。この湖の中にね、埋まってしまう予定だったんです。で、これを全く同じ角度変えずに、この全く形も変えずに、ユネスコは移動させたんですよ。で、これはまあ奇跡というふうに言われています。で、その奇跡っていうのも、まあ絶対できないだろうって言われたのを成功させたんです。歴史っていうのは過去にこういうことがたくさんある。みんなもダメかなと思ったけれども、でも奇跡を信じて最後まで粘り強くやる。大切です。そしたらこのような素晴らしい完成版を見ることができるので、最後まで諦めず頑張ってください。はい、皆さんこんにちは。亀田和久です。受験の日、焦りますね。でもね、まずは前日ゆっくり寝て、ね、深い睡眠をとってください。そのコツは、ゆっくりお風呂に入ることです。で、ゆっくり寝たら、朝日を浴びます。ね、試験当日はブワーって朝日を浴びて、いやまあ曇ってたら外の光を、ね、浴びてください。それで焦ったその頭のノルアドレナリンをセロトニンで調整していきますね。ピンチはチャンス、ね、焦ってこうテンション上がってるのは大変いいことですから、少し調整してね頑張ってくださいよ、ね、普段これだけ頑張ってるんですから応援してます。頑張れ受験生。受験生の皆さんこんにちは、一岡元気です。いよいよ受験の時期がやってきましたね。この大切な時期に僕がね、中学生の頃からずっとね、心に留めてきた3つの言葉を皆さんと共有したいと思います。まず1つ目はですね、人生楽しんだもの勝ちです。受験勉強はね、大変なんですけど、この経験自体をね、楽しむことができればもう大成功です。勉強もね、今後の人生に活かせる経験の一つですので、楽しみながら勉強することできないかなって考えるのもね、重要かなと思います。これで受験受かった後の人生を想像して楽しんでもらってもいいですし、好きなものと勉強を結びつけて楽しんでもらってもいいですし、ぜひね、将来楽しんでいる人生を想像しながら勉強してみてください。二つ目は、今やらなきゃいつやるの。結構ね、先延ばしにしてしまいがちなことありますよね。明日でいいかなっていうのも。でもこのね、言葉を大切にして、もう今、今日、やった方が、そうしないといつやるの?というね、言葉ですね。今ね、全力を尽くしておくと、将来のね、自分へのプレゼントとなりますのでね。ぜひ最後、全力を尽くして、今やらなきゃいつやるの?最後の追い込み、頑張ってください。そして最後にね、なるようになるです。今までね、頑張って勉強してきたことはね、無駄にはなりません。受験日当日はですね、心配せず、今までやってきたことはね、ちゃんと力になってますので、ぜひ自分を信じて、なるようになりますから、頑張ってきたら絶対大丈夫ですから、リラックスして受験に臨んでもらえればと思います。受験生の皆さん、受験はね、まあ大きな通過点ではあります。でも大切なのはね、この経験を通じて何を学び、どう成長するかです。今ね、頑張ってる経験は絶対ね、将来に生きてくるはずです。最後まで自分を信じて頑張ってください。応援してます。はい、どうも、キトントンです。アメンボも溺れるらしい。まあ、今回そんなん関係ないねんけど、これを見てる受験生の皆さん、いろんな人から応援メッセージあったと思いますけど、受験当日に多分頭真っ白になることあると思います。そういう時は動画で応援してくれたみんなの顔とか、これまで一緒に勉強してきた友達とか、家族のみんなとか、学校の先生とかの顔を頭に浮かべて、ちょっとリラックスして、もう一回試験に挑んでみてください。キトントンはよくみんなに、そういう時こそ笑顔になれって言って、笑顔でテストに挑んでみてください。受験ファイトントン。
受験生の皆さん、こんにちは。プロレスアカデミアの吉丸です。試験が間もなく始まると思います。入試本番で大切なことはいつも通りです。いつも通りの時間配分で、いつも通りの筆記用具で、そういった形でいつも通りっていうのをね、キーワードに試験に取り組んでいただけるときっとベストパフォーマンス出せますし、変に緊張しすぎることもないと思います。本当にね、テスト終わった後に、悔いが残るようなね、入試になってしまわないように、いつも通りを意識して残りの勉強も進めてもらえたらなと思います。応援してます。さよなら。受験生の皆さん、ハローデア、細井です。皆さん、もうすぐ受験真っ盛りですね。はい、今年もね、また始まりますよ、この戦いが。まあ、先輩たちがね、こう通ってきた道を皆さんもね、また通ることになるんですけれども、もうね、結果は見えてるんですよ。分かってますよね。もう何でも何でも何でもみんなね、同じミスを先輩たちは犯して、失敗する人も成功する人も、もうデータは出てるんだ。分かってるだろ。学べよ、学ぶんだ。今ね、もうこんだけの情報社会、皆さん目の前に合格に必要な情報っていうのはもう集まってるわけだから、とりあえずこの本を読んで、あ、読むな、読まなくていい、受かってから読め、受かってから周りに詰めろ、後半に進めてくれ、とりあえず頑張れ。 YouTube 子の松原です。僕が受験生版タイガーファンニング主催をやってた時、121キロあったので、今の僕を見てわからない人もいるかもしれません。3ヶ月で30キロ、約半年で今35キロまで減量に成功しました。リバウンドもないです。やはり一番大事なことは、自分がどうなりたいか、これを明確に強く持つこと。共通テストに向けては、具体的な点数、これを定めて、そこに邁進していく。本気であればできないことはない。あなたのチャレンジを心から応援します。受験生の皆さん、いよいよ本番ですね。緊張するなと言っても緊張するかと思います。ただ今までやってきた努力をここで発揮する場だと思ってですね、緊張感を持って全力で臨んでください。未来への扉開いてください。応援してます。頑張って。受験生の皆さん、頑張っていますか？受験に限らず、何事も成功するためには戦略、作戦が大事です。そこで受験に合格するための秘密の作戦を伝授いたします。名付けて、落ちてたまるか大作戦。ただ落ちてたまるかだけじゃそんなの作戦じゃねえという方に、裏技を伝授いたします。これを使えば絶対に合格します。それは、合格最低点よりも点を取る。そうすれば絶対に合格します。皆さんの成功になっております。では頑張ってください。さあ、いよいよ本番ですね。今年は特に共通テスト受験生のためにいろいろやってきました。これ書いたり、リスパスを作ったり、あと本番に自分自身も受けに行きますからね。最後は皆さんの努力がちゃんと点数に反映されるよう、試験会場で祈ってます。頑張ってください。こんにちは、岡崎です。で、リスニング本をやってくれた皆さんは、聞く方と解く方を骨の髄まで叩き込んでいると思うので、自信を持って本番に臨んでください。で、僕は家から応援しています。では頑張りましょう。チェンジオブシェフ、いや、カリスだ。受験に勝てば君の人生は変わる。俺も16歳で東大に受かって人生が変わった。受験は人生においてものすごく大事なんだ。だから、絶対に受かれ。プレッシャーはかかって当然だ。自分になら可能性があると信じて、成功したいと思うから緊張する。だから君が今プレッシャーを感じているなら、むしゃぶりだから誇っていい。プレッシャーなんて、成功した自分をイメージしながら楽しんでしまえば、むしろ試験本番で最高のパフォーマンスを発揮するための武器になる。だから俺も東大なんてコンビニお茶買いに行く程度の難易度だと思った。どうせ 100% 東大受かるはずだから、赤門を食うてる自分を想像しながらルンルン気分で受験した。そんな生意気な俺だったからこそ、実際に16歳東大に受かったんだし、君ももっと生意気になっていいよ。受かる、受かる、必ず受かる。You got two choices, yes or yes. はい、全国の皆さん、こんにちは。早稲田合格塾代表の平です。私の今年のお正月はですね、遊戯王のアニメの一気見でした。いや、かっこいいですよね、遊戯とね、ブラックマジシャン。やっぱりね、ジャンプの漫画ってのはいいね。主人公たちがいろんなピンチにね、陥るんですね。時々遊戯王なんてね、カードゲームしてた子供たちが世界の危機とかを救い出すから、この子たちはカードゲームをしてるんだよなとかね、ちょっとこういろんなね、疑問を持ったりすることもあったりするんですけども、そんなね、様々なピンチに陥る中でも、この武藤遊戯をはじめ主人公たちは、俺はまだ諦めないぜ
といって、カードをドローし、少ない可能性にかけて勝利をもぎ取ってくるんですね。おそらく皆さんは、試験会場の中で、ちょっと難しい問題に出会ったり、メンタルが不安になってくるたびに、いろんなことを思うと思います。そんな時、僕にとってのね、こう、遊戯たちみたいに、皆さんの中にも、いろんなヒーローがいると思います。そのヒーローたちだったら、こういった苦しい局面、どうしてきたかを思い出して、自分の力に変えて、頑張ってやっていただけたらと思います。戦いはまだ終わってないぞ！それではですね、最後に、今年は辰年ということなのでね、僕のね、一番好きなね、もう遊戯王の中で最も美しいと思っている3体のドラゴン、これにね、願いを込めて、皆さんのね、成功をお祈り申し上げます。頑張っておいで！ただいま校長の総慶司です。僕の大好きな映画に、もののけ姫という映画があります。皆さんご存知ですか？宮崎監督の撮った名作中の名作なんですよ。その中にね、心に染む、胸に残るメッセージってあるんですけど、この言葉覚えてるでしょうか？これね、作中登場人物の名前忘れたんですけどね、帽子かぶっててね、高げたのね、おじさんなんですよ。で、これね、悪どいやり方でね、獅子神の首を求めてね、トラブルの中に自ら入ってくるんですけれども、最終的にはアシタカという青年に首を奪われて、獅子神の首を返しちゃうわけですよね。で、手にすることができなかったそのおじさんがね、最後にこんなこと言うんですよ。あー、バカには勝てんって。入試直前、皆さんぜひバカになってください。何言ってるかわからないかもしれませんが、受かるかどうかっていうのはね、データじゃないんですよ。理屈じゃないの。今まで自分がどれぐらい成績が伸びてきたかどうかなんてことを、そのまま線を伸ばして、だいたい俺これぐらいかなとかね、なんでそこによくわからない合理性を持ち込むんですか。人間ね、自分の快適な環境を一歩出て、コンフォートゾーンですか、一歩出たらね、もっと野生的な動物的な感性がね、こう起動し始めるんですよ。よくカジマのバカ力って言うんですよ。追い詰められて初めて自分の中の眠っていた何かが目覚めるもんなんですよ。自信持ってください。根拠なんてなく、いいね。ああ、バカには勝てん。この言葉通り、バカになっていいんですよ。データなんか無視で全力で突っ走ってきてください。森鉄イングリッシュチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、田村海です。受験ってまあ良くも悪くも、当日自分が試験場に行って、そこで書いた紙における点数のみで結果が決まってしまうっていう、心もとない戦いだと思うんですけど、今まで受験勉強を頑張った自分、自分のできないとこに向き合って、問題を通して頭を使っていろんなことを考えるっていう、そういう経験を経た自分は、受験を始める前、勉強一生懸命頑張る前から確実にもう変わってるんです。そんな自分自身を信じてあげてください。ここまで一生懸命自分に向き合ってきた自分はもう大丈夫だ。自分のこの先の未来もきっと大丈夫っていう、その自信だけ持って、まあ、精一杯できることを全部尽くして試験に臨めれば一番いいよなって思いますね。頑張ってほしいって思いますね。頑張ってほしいは本当に思います。頑張ってください。坂上です。大学生活楽しいので、皆さんも一緒に大学生になりましょう。自分が共通テストにで意識してたことは、いつもルーティーンを崩さないことで、休み時間リラックスしてましたね。いつも通りのルーティーンを崩さず落ち着いて取り組んでください。頑張ってください。そうだよ、森鉄です。さあ、受験いよいよ本番ですけども、いつも僕がいろんな生徒たちに送っているメッセージを送りたいと思います。これですね。 The only place where success comes before work is in the dictionary っていうやつですね。意味わかります？この The only place っていうのにですね、関係副詞の where がかかってるんですよ。ですね、where comes before work っていうのがかかってて、主語が The only place で、ここが主節の動詞になるってやつなんですけども、はい、success 成功っていうのが work の前に来る唯一の場所っていうのは辞書の中だけですよっていうことなんですけども、最近はね、紙辞書引かないからあんまりわかんないかもしれないですけど、紙の辞書で引くときっていうのは S と W を比べたときに S の方が W の前に来ますよね。でも Work ね、努力っていうものが成功の前にやってきちゃうのは辞書の中だけだよっていうやつです。だから努力して初めて成功っていうのがやってくる。そう、辞書の中では前にやってくるかもしれないけど、実際はね、努力した後に成功がやってくるんだよってことです。だから何も努力しないでうまく大学に入った、イエーイって、それ成功って言えますか？元から決められたものじゃないですか。それ決められたレールに乗ってるだけですね。そうじゃないんですよ。そう、皆さんはね、これからね、一般入試でやっていくわけですから、努力したんです。その努力っていうのがあったからこそ、この後出てくるいろんな結果っていうのが成功だったって言えるわけですからね。そう、だから最後までこのね、努力したんだっていうね、それを誇りに思って受験会場に行ってください。はい、頑張ってください。